以前日本に旅行した時マラタンお店の前に並んでいる場所をいくつか見たが、皆さんはマラタンが好きですか？今日は冷蔵庫の中の食材をすべて使い切るために냉털というものをそのためにマラタンを作って食べました。肉、海産物、野菜など様々な材料を全部入れてもマラソースと合わせると相性が良さそうで、冷蔵庫を空にするのにとても便利です。韓国では普通冷蔵庫を空にするためにビビンバを作って様々な材料を使い切ることが多いが、日本では冷蔵庫を空にするときどんな料理を作って食べますか？コメントください。